Peggy 12. 忍びの世界でルールや掟を破るやつはクズ呼ばわりされる。けどな、仲間を大切にしないやつはそれ以上のクズだ。カカシよりも先生よりも誰よりも強くなって、里のみんなよ、リンを守ってみせる。ホビト、俺のシャリンガン、やるからよ、お前の目になってこれから先を見てやるからよ。今日からお前が救世主だ。お前がウチハマダラだ。俺がこの世の因果を断ち切る。お前はホビト、この世界を作り変える。俺は第二の陸道仙人だ。夢の世界を作り、人を安寧へと導く選ばれた者。行き先もはっきりせず、わざわざ険しい道だと分かっていて歩くことはない。俺が知りてえのは楽な道のりじゃねえ、険しい道の歩き方だ。おかげってのは痛えの我慢してみんなの前を歩いてる奴のことだ。だから仲間の死体をまたぐようなことは決してねえ。本当のあんたは、おかげを夢見た木の葉の忍びだ。あんたが、ウチハ・オビトなんだ。今回は俺がメイン。お前はバックアップだ、カカシ。久方ぶりのツーマンセルだな。しくじるなよ、オビト。行くぞ。結局、お前は何もなすことはできない。今のお前は無力な忍びに過ぎん。俺はあんたじゃない。今の俺はホカゲを語りたかったウチハ・オビトだ。頑張れ、オビト。私ずっと応援してるからね。俺は昔からまっすぐ歩けなくてね。だが、やっとたどり着いた。